ここにドライキャビが眠っているのね。嫌な気配だ。重い湿気の匂い。何かが来る。パーピクレール。久しぶりだな、セリカよ。お前がここに来るのは分かっていた。あなたが全てを湿らせた。父を、世界は。渇きは絶望だ。湿気こそ生命だ。から私はドライキャビを奪う。カビで世界を支配するつもりか。魔王の封印を完全に解き、世界をカビで覆い尽くす。これが魔王の姿だ。